今日は、もう軽く散歩程度に、桜を見に養老公園、養老の滝までふらっと歩きたいなと思ってやってきました。もう桜がちょうど満開で、見頃ですね。たまにはこういったのんびりと歩くのもいいんじゃないかなと思います。焦りがここ距離は短いんですけど、意外とそれなりの斜度があって、油断してくるとね、こんなにきついのって言われる方もいるみたいですね。お、見えてきました。よし、あと少し。うわー、久しぶりだな、養老の滝。よいしょ。養老の滝到着です。この滝の裏から養老山の方への登山道があるんですけど、今回は滝を見に来ただけなんで、滝のあるところはもうこんな感じですね。写真撮っとる。はい、じゃあもうとっとと下山っていうか、山じゃないけど下山するよ。よいしょ。これ乗りたかったな。ああ、のんびりしとんな。たまにはゆっくり歩かんと。